こんにちは、ルルです。本日もよろしくお願いいたします。ぜひ最後まで見てくださいね。それでは動画スタートです。本日はダイソーのパステルを使ってくすみカラーにします。まずはこちらのホワイトで適当にラインを引きます。硬化します。こちらのいつものパステルを使います。こちらのグレーを使うと落ち着いたくすみカラーになります。明るめの色に重ねたり、一緒にアイシャドウチップにとって使います。使う色を削っておきます。マットコートを塗ります。硬化します。アイシャドウチップにグレーとブルーを取ります。先ほどのデザインに塗ります。くすんだ感じの綺麗な落ち着いた色になります。次はグレーとピンクを取ります。くすみ感が足りない場合には上から重ねて足します。
余分なパウダーを払ったらクリアでコーティングします。ミラーパウダーなどパウダーをこすりつけた後は余分なパウダーを払っても表面に少し残るのでハケにパウダーがついてしまうことがあります。そのためパウダー公用のクリアを分けて使っています。ボトルにハケを戻す前にハケを拭くようにしていますよ。それでも若干残ることがあるのでボトルを分けています。硬化します。ラメラインを引きます。硬化します。ノンワイプトップコートでコーティングします。硬化します。完成です。左のぷっくりフラワーは以前ご紹介したデザインです。こちらもパステルを使用しています。こちらは混ぜずにパステルを使っているので、比べるとくすみ感がよりわかりますね。こちらのアートに合わせるのに、以前ご紹介したこちらのアートはいかがでしょうか。こちらは手作りフレークでアートしていますよ。概要欄にリンクありますので、ぜひこちらの動画もご覧ください。ご視聴ありがとうございました。フォロー、いいねもよろしくお願いいたします。